はい、こんにちは、レトスノーです。本日は早速問題に入っていきます。当事者間で第三者の弁済を禁止する特約で合意していた場合でも、正当な利益を有する第三者は、この特約に反して弁済をすることができる、丸か×かという問題です。考えたい方は動画一旦ストップしていただいて、この動画の下の概要欄から問題文ご確認ください。答えは、弁済することできませんので、誤りですね。当事者間で第三者弁済を禁止する特約がついていた場合、正当な利益を有する第三者であったとしても、弁済することはできないんですね。そのため、誤りです。では、正当な利益を有する第三者っていうのは誰なのか。具体的には、例えばですね、物上保証人とか、あと借地上建物の賃借人、まあ、借家人ですね。あと、抵当不動産の第三取得者、公住員、抵当権者などです。まあ、それぞれですね、どのような人かっていうのは理解しておきましょう。個別指導の受講者様はテキストに具体例書いてありますので、そちらですね、ご確認いただければと思います。具体的なページ番号については受講者専用のメルマガの方に記載しておきますので、そちらからご確認ください。で、問いにですね、免許の要否です。A が用途地域内の自己所有の宅地を駐車場として整備し、その賃貸を業として行おうとする場合で、当該賃貸の契約を宅地建物取引業者の媒介により締結するとき、A は免許を受ける必要はない、丸か×かという問題です。今回この A さんってどんな人かっていうのを押さえると分かりやすいです。A さんっていうのは自らオーナーなんですね。まあ、今回で言ったら貸主ですね。貸主となって土地を貸すわけですよね。この場合なんですけども、取引をしてないんですよ。つまり、宅建業の免許っていらないんですね。したがって A は免許不要なんです。だから、答えは誤りということですね。で、この A さんってどんな人かっていうと、地主をイメージしてほしいんですよ。地主がいて、地主さんが駐車場を整備して、それを貸してるわけですよね。その地主さんって、みんな宅建業の免許持ってますかって話なんですよ。持ってる方もいるけれども、意外と持ってない方も多いんですね。今回、駐車場を貸してるわけなんですけれども、駐車場じゃなくて建物の場合も一緒なんですよ。建物だともっとイメージしやすいんじゃないですかね。つまり、アパートのオーナーとか、まあ、そういったイメージです。アパートのオーナーさんとかって、免許持ってない方意外と多いんですよ。それでも、アパート経営してますよね。で、これっていうのは、自らオーナーとなって、そのアパートを貸してるだけなんです。これは取引に該当しないから、宅建業の免許はいらないんですね。で、最近、まあちょこちょこ流行っている投資用マンションですね。これも一緒です。で、この投資用マンションを購入しているのは、まあ、多くの場合が会社員なんですよ。その会社員の方が、マンションを貸すだけなんですよね。その会社員っていうのは、免許持ってますか？持ってない場合がもうほとんどなんですよね。免許持ってなくても、不動産投資を行ってるわけですよ。買ったマンションを貸してるわけですよね。賃貸してると。まあ、このように具体例を考えるとすごくわかりやすいと思います。なんで、まあ、できるだけやっぱ具体例を頭に入れていった方が効率的です。実際やっぱ個別指導でも、解説とかに具体例を入れて解説してるんですね。やっぱその方がお客さんとしてはやっぱわかりやすいので、まあ、そのようにしてます。まあ、あまり市販のもんだとね、具体例とか載ってない場合が多いんですけども、ぜひですね、具体例考えながら勉強するということをしていただければと思います。その具体例ね、考える必要がないのが個別指導なんで、まあ、効率的に勉強したいという方は、ぜひ個別指導をご検討ください。で、問いさんです。準都市計画区域については、都市計画に準防火地域を定めることができる、丸か×かという問題です。答えは×ですね。準都市計画区域には、準防火地域を定めることはできません。準都市計画区域で定めることができる地域地区っていうのは8個しかないんですね。で、その8個って何かっていうと、用途地域、特別用途地区、特定用途制限地域、高度地区、景観地区、風致地区、あと緑地保全地域、伝統的建造物群保存地区。この8つなんですね。8個です。で、注意点でもあるように、高度利用地区は準都市計画区域では定めることができません。また、特別緑地保全地区だったり、緑化地域、これも定めることができません。そしてこの8つは全て覚えておいた方がいいんですね。もう覚えていたらこれ解ける問題なので、まあ覚えてほしいんですけども、これ覚えにくいですよね。
なので個別指導では覚え方も教えています。宅建試験は頭に入れるべきことが多いので、理解学習やテクニックを使いながら効率的に頭に入れていきましょう。今日も最後まで動画をご覧いただきましてありがとうございました。宅建合格目指して一緒に頑張っていきましょう。レトスの小野でした。